is such a good song, dude. Apparently, I've only made 5% progress, so, I mean, shit, man. I don't feel like I'm doing anything here. I'm going at a really slow pace or something. Alright. Okay. Album? We said we were gonna do... Yeah, let's do this one. Let's just watch it real quick. See what happens. Oh, my God. Hey, hey, 一つお願いがあるんだけど、いきなりどうしたのだ？モフモフな小耳ちゃんをスマホで撮りたいんだ。スマホ？聞いたことがない言葉だ。これがスマホっていう機械。なんだこの面用な道具は。まあ危害を及ぼさないのなら好きにすればよい。痛くも痒くもないから安心して。じゃあ、撮るね。見て見て、なんとわらわがこの道具の中におるではないか。一体何をした？小耳ちゃん、今度は動いてみてよ。まだか。よし、見てみて。今度はこの道具の中で動いておる。お主は一体何者なのだ。これも調律の巫女の力なのか。ふんふんふん、不思議な道具を持っているのだな。もしかしたらお主の特訓に役立つかもしれん。ん？どういうこと？取った動きを見ることで、良き動きだったか悪い動きだったかも分かるのではないか。なるほど、動画を撮って検証する方法だね。よくアスリートがやってる。アスリートが何者か知らんが、そういうことだ。よーし、じゃあ早速特訓を始めよう。早速撮った動画を検証しよう。 I like how she's like なんとか形にはなっているようだな。精進します。お主が強くなりたいのであればいつでも付き合ってやる。ありがとう。あ、これとは別なんだけど、さっき撮った画像を待ち受けにしてもいい？待ち受け？こんな感じで。さっき撮ったものと違うではないか。わらわの顔に化粧がされておるぞ。デコってみちゃった。これはこれで可愛いでしょ。好きにしろ。Okay, that wasn't too bad. That was pretty simple. Somersault.Ah, good. I need that. Okay. Hey! そこだ。はあ。さすが、剣術を学んでいるだけはあるな。小耳ちゃん、マジな話。今の私はどれくらい強いかな。みんなの足手まといになってないかな。お主の剣術については認めてはいる。とはいえわらわとしてはまだまだ物足りんがな。物足りないの？紬はもっと格を上げたいのであろう。もちろんだよ。ならば防御や回避の特技を会得する特訓も必要だぞ。Yes. そうなの？攻撃こそ最大の防御なりってよく聞くけど。ほう、お主が兵法を語るとは驚きだ。 Warfare literature. しかしそれは圧倒的な攻撃力があってのこと。相手の方が勝る場合には防御や回避も必要だ。
そうなのか。今の私に圧倒的な攻撃力があるかといえば、まだまだだよね。お主は素早さにも長けておる。それを活かせば防御や回避の特技も得得できると思うぞ。攻撃、防御、回避、総合的に強くならないとだね。理解したようだな。ならば支度をせい。もしかして小耳ちゃんが特訓してくれるの？お主が強くなればこの先の戦いも楽になる。付き合ってやろう。We're only as strong as our weakest link. That's true. It's very true. なんとかやり遂げた。小耳ちゃんの特訓は遠慮がないよね。わらはお誰だと思っているのだ。これでも手加減しているのだぞ。手加減してくれたの？当然だ。本気でやったら今のお主では立ってもいられんだろう。マジか。大陰陽師様、恐るべし。まあ今日はよく頑張ったようだから、ご褒美に尻尾を触らせてやろう。Oh, thank God. それは嬉しい。少しだけだぞ。うん、モフモフで癒させてもらいます。Good lord. Flying monkey. Alright, hold on. It's 2 o'clock in the morning. And I'm playing this game? What am I doing with my life, man? When knocked down, recover quickly when knocked down. R1. Okay. I already have this one unlocked, right? Oh, right. I forgot the whole, Okay. The Dragon of Echigo. Okay, let's do this. Once you have 4 or more ninja tools, you'll be able to choose which ninja tools to equip. Triangle, open the change ninja tool screen, select the ninja tool slot, then pick the ninja tool you wish to use. Tsumugi finds herself exhausted after countless grueling battles, leaving Hagane and Komimi to patrol the perimeter. She takes a nap with Iyu. Oh, I see what that is. Okay. Yeah, let's do these bubble pocket ones because they enhance the characters' abilities and stuff, I think. ここどこ？ていうか、私、さっきまで何してたんだっけ？私も見たことがない場所です。鋼さんと小耳さんも見当たりません。どこへ行ったんでしょう。敵にさらわれたってことはないよね。二人ともめっちゃ強いもん。だとしたら何か事情があってどこかに行ったのかな。ちょっとした用事だから黙って行ったとか。だったら私たちはここから動かない方がいいですね。うん、そうだね。二人が戻るのを待とう。
あの、つむぎお姉様。何？二人っきりですね。Oh my god, we're gonna smash. We're gonna smash so hard right now. そうだね。何か話してください。黙ってられたら、私緊張で胸が爆発しちゃいます。私と二人っきりでどうして緊張するのよ。だって紬お姉様は調律の巫女様だから。その今更？これまでだってずっと一緒にいたでしょうに。For ages？ だっていつもは鋼さんも小耳さんもいるし、戦闘とかで忙しかったから全然気にならなかったんですけど、でもいざ二人っきりになって紬お姉様の横顔を見ていたら、綺麗だな。ああ、私は今調律の巫女様と一緒にいるんだなって、どんどん緊張してきちゃって。何を言い出すの。私全然綺麗じゃないし、調律の巫女ってのも自信ないし。True。イオちゃんのお告げに私が出てきたんだから、私が調律の巫女の末裔っていうのは本当かもしれない。でも魔王を倒すような力があるかって言われたら、みんなには申し訳ないんだけど。そんなことありません。紬お姉様はどんどん強くなってるじゃないですか。大丈夫ですよ、私が保証します。ありがとう。イオちゃんにそう言ってもらえるとちょっと安心する。ですから紬お姉様はいつものようにしていてください。私はそれを眺めてるだけで十分ですから。じー、落ち着かない。ねえイオちゃん、それはそれですごく気になるんだけど。そうですか？気にしないでください。そう言われて気にならないのは俳優かモデルさんだけじゃないかな。これなら話してた方がまだ間が持つな。何か話題。そうだ、私の友達に毒もやってる子がいてね。毒も？そうか、そこの説明からか。待ってください。毒もが何のことか当ててみせますから。毒も毒がある海藻のことでしょうか。どうですか、当たってます？ちっとも惜しくない。私の交友関係どうなってるのよ。そうか、毒もさんが紬お姉様のお友達だってことを忘れてました。すみません。いいよいいよ、確かにちょっと難しかったかもね。考えてみたら毒もって何か説明するの超むずいかも。で、毒もって何なんですか？すっごく簡単に言うと、綺麗な服を着てる姿をみんなに見せて、今こんな服が流行ってますよって教える人かな。みんなの注目を集めなきゃいけないから、服だけじゃなくて本人も美人じゃないと務まらないの。素敵だよね。紬お姉様は毒もになりたいんですか？無理無理、私が綺麗な服を着て決め顔しても笑われるだけだよ。ちょっと憧れはするけど、やっぱり無理。そうですか、私紬お姉様の小袖姿とか見てみたいな。戦国時代のおしゃれっていうとそういう感じになるのか。小袖っていうか、着物は私の時代でもおめでたい時とかに着るよ。 That reminds me, I need to buy that, that bath towel version for, what's her name? でも動きにくそうだな。私はミニスカートの方がいいや。小袖だけじゃありません。信長様は南蛮渡来の綺麗な服をいっぱい持ってらっしゃいますよ。虎の皮で作った肩衣とか、ピカピカのチンバ織とか、珍しい衣装で出かけられては注目を集めてらっしゃいました。信長様の真似をするお大名もいっぱいいらっしゃいます。へえ、信長さん
戦国時代のファッションリーダーだったのね。信長様は常に時代の先におられる方ですから。なんですか？イオちゃんは信長さんのことが大好きなのね。信長さんのことを話してるとき楽しそうだもの。そんな、好きだなんて恐れ多いです。雲の上におられるお方なんです。それに信長様には命を助けていただきました。尊敬とかそんな言葉じゃ足りないくらい。紬お姉様はそういう人いないんですか？あんまり考えたことないな。両親やおじいちゃんのことは好きだけど、ちょっと違うよね。心から尊敬できる人か。それにしても鋼さんと小耳さん戻ってきませんね。 Oh shit, I completely forgot about that. トラブルに巻き込まれたのかも。 I got so into the conversation that I forgot we're still in this fucking bubble pocket thing. 違う、トラブルに巻き込まれたのはあの二人よりも私たちの方かも。なんか思い出せそうなんだけど、なんだっけ、鋼さんに何か注意されたような。宝物空間！あ、びっくりした。どうしたんですか、紬お姉様。これきっと鋼さんが言ってた宝物空間だよ。落とし穴みたいな空間に入り込んじゃうって言ってたあれ。あ、確かにそんなこと言ってました。どうして今まで忘れてたんでしょう。 Because we were just talking about like the most random shit. 落とし穴に落ちても一瞬何が起きたかわからないみたいな。もしかして夢を見てるのかもって思ってたし。私もです。紬お姉様が気づかなかったらここに閉じ込められたままだったのかも。そうと分かったらここでぼーっとしてる理由はないな。宝物空間に落ちたらそこから出る方法を探せって言ってたよね。出口を探しに行こう、イオちゃん。はい、紬お姉様。All right, let's see this. This isn't so hard. What's a ninja anyhow? She's very cute. Io-chan, よろしくね。心して参りましょう。No, it's just one roll. それ、それ。落ち着いていきましょう。I felt I was gonna fall. 移動する床です。Dude, I feel like the sensitivity is, I'm moving a little too fast. It's only been a minute? Oh shit.It's all parkour. 何か置いてみましょうか。 Shall we lay something down? Like what? Wait, did she just... Oh my god. You wanna put a bomb? How do I do this again? Oh. 人具変化の術!
起きました。リオちゃんの忍術もっと見せてほしい。 Damn! All right, what's happening here? Nothing?Yep, she fell off the fucking... Okay. Kyo, Kyo-chan! Is there anything else? Alright, how does this... しっかり見極めないと。 Stay with me, please don't fall off. Okay. Hold on.I just need to... Oh, don't... Fuck. Okay. このスイッチを切り替えればいいようです。Oh, you know what? That works. Well, I didn't miss anything, did I? Woman, don't push me, please. Where are you going? Don't fall. こんな時はあれを使えば。それ。よいしょ。人具変化の術。起きました。Right, placing bombs. そろそろ目的地だよ。このまま進みましょう。Actually, that's kind of cool.Affection level went up. How about that? これで
泡沫空間から出られるんでしょうか。わかんないけど、他にどうすればいいか思いつかないよ。ちょっと様子を見てみよう。はい。もし出られなかったら、きっと二人が気づいて助けに来てくれるよ。会ってめんどくさい。もうなるようになれって感じ。それって投げやりすぎません？だって私、未来からこの時代に送られてきたと思ったら、冥界へ行けなんて言われて、その冥界で泡沫空間に落ちたんだよ。もう何が起きたって驚かないよ。開き直るしかないじゃない。確かにそうかもしれません。 Something's supposed to happen, right? 私はお告げを受けて自分の意思で冥界に来たけど、つむぎお姉さまは何も知らなかったんですもんね。つむぎお姉さま、大変でしたよね。でも悪いことばっかりじゃないよ。こんな不思議なこと夢だとしてもめったに体験できないもん。それにイオちゃんとも会えたし。つむぎお姉さま、私がいた未来と戦国時代ってすごく離れてるし、常識なんかも全然違ってて、それは今もちょっと戸惑ったりするけど、なんて言うのかな、イオちゃんとはそういうの関係なく普通に話せる感じ。初めて会ったのに一面っていうか、前から友達だった的なさ。だからイオちゃんのこともっと知りたいな。何でも聞いてください。つむぎお姉様にならどんなに恥ずかしいことでもお話しします。恥ずかしい話はしなくていいよ。でもありがとう。でも私がお話できるようなこと何もないな。あるよ。だってイオちゃん忍者なんでしょ。忍者の話めっちゃ聞きたい。未来には忍者いないんですか。いないよ。ん？もしかして私が知らないだけでいるのかも。産業スパイとか現代版忍者って感じなのか。とにかく忍者のこと何も知らないし興味ある。忍者って普段どういうことしてるの。普段ですか。任務に備えて訓練の毎日です。体力も鍛えなくてはいけませんし、読み書きや作法も習いますよ。それ以外はお城のお仕事を手伝ったりでしょうか。なんか普通の女子高生とあんまり変わらないような。私も家の手伝いとかさせられるし。任務ってどういうの。敵の陣地に潜入して情報を盗み出したり、捕らえられた捕虜を助けたりとか。そういう任務もありますけど、私は下っ端なので、お手紙を届けたりとか、お使いを頼まれたりとか、お祭りの警備をしたことがあります。そっか、そうだよね。現実はそんなもんか。あの、なんだかがっかりさせてしまったみたいですみません。ううん、イオちゃんのせいじゃないよ。私が漫画とか映画に毒されすぎてたってだけ。それにイオちゃんの任務だって大事だと思うな。そういう目立たない努力があって大きな任務が成り立つんだもんね。信用があるから任されるんだろうし、誰にでもできることじゃないよ。縁の下の力持ちって感じ。 True. 私もそう思ってます。どんな任務でも誇りを持って務めろって教えられてますし。でもやっぱり地味ですよね。それは分かってるんです。だから信長様に調律の巫女様に仕えろって命じられた時、とっても嬉しかったんですよ。私だけの任務を命じられたって。頼りない調律の巫女でこっちこそごめん。そんなことありません。もし調律の巫女様がすごく強い力を持っていらして、私たちが何もお手伝いすることがないっていうのもお使いしがいがないですし。あ、こんなこと言っちゃダメですよね。私何言ってるんだろう。でも私は助けがいがある調律の巫女でよかったかも。一緒に戦ってちょっとずつ前に進んで仲間って感じするもん。部下とかしもべってよりも私はそっちの方がいいな。いつかイオちゃんが胸を張れるような調律の巫女になれるかな。
つむぎお姉さまは頑張ってらっしゃいます。きっとなれますよ。This whole time we're just talking, man, passing time as we're just, you know, stuck in this bubble pocket. もし、なれなかったら？なれるまで、私と一緒に訓練しましょう。私、後輩に教えるの上手なんですよ。うわぁ、伊予先輩の指導、厳しそう。そんなことないですよ。手取り足取り、優しく教えますから。やっぱ遠慮しとく。まずは調律の巫女として自分で頑張ってみるよ。はい、それが一番ですね。でも本当にそんなことになったら楽しいだろうな。 Alright, here we go. Something's happening. うわー、今変な感じしなかった？私も感じました。宝物空間から脱出できる兆しかもしれません。ねえ、紬お姉様、脱出できたらここでお話ししたこと忘れちゃうんでしょうか？ That's a good question. それって寂しいっていうか、私忘れたくないです。わけわからない空間だもんね、ここ。でも大丈夫、忘れないよ。忘れてもきっと思い出せる。でも私の言うこと信じられない？信じます。信じないより信じる方を選びたいから。それすごくいいね、素敵。さあ帰ろう。きっと鋼さんと小耳ちゃんも心配してるよ。はい、紬お姉様。Bond with Tsumugi deepened. The capacity of Iyo's ninja skill gauge has increased. Okay, awesome. That'll definitely come handy, I'm sure. Okay, let's do this one. How to make friends.Oh, I didn't even read the description. Fuck. Oh, これは面白い。小耳ちゃん、何か面白いもの見つけたの？私にも教えてよ。Okay, this girl, I would expect she would know what a bubble pocket is, right? 周囲をよく見てみろ。何これ、私たちここじゃない場所にいたはずだよね。いつの間にこんなところへ来ちゃったの？慌てるな。慌てるでしょ、こんなの。忘れたのか？鋼から言われただろうが、宝物空間に気をつけよと。 Yeah, she knows what she's doing. 忘れてないよ。でも。でも、なんだ？もちろん鋼さんの話は覚えてるよ。でも内容が全然理解できなかったから、聞いてなかったのとあんまり変わらないっていうか。はあ、宝物空間ってなんだっけ？文字通り泡のように小さな空間のことだ。世界ではここ冥界だけではない。どの世界でも同様に常に泡のような小さな空間が生まれたり消えたりしてる。空間といったが、世界と言い換えてもよい。大きさこそ違えど、紬が暮らしていた世界やこの冥界と何ら変わらん。じゃあ私たちは冥界からさらに違う世界に来ちゃったってこと？小耳ちゃんが自分のいた世界から冥界に来たみたいに。その理解でよい。はえー、これが異世界へ転移するってことか。いつ転移したか、どうやってここへ来たのかも分かんなかった。せっかく珍しい体験したのに、なんだかもったいない気がする。それほど珍しいことでもあるまい。違う世界への転移などよくあることだぞ。え、そうなの？そんな話聞いたことないけど。
神隠しという言葉を聞いたことがないか？人が突然、何の痕跡もなく消えてしまうのだ。あ、聞いたことあるかも。あれは、こうした泡沫空間に落ちて戻れなかったということが多い。単に、行方不明者を見つけられなかった場合に、神隠しだから仕方がないと理由づけるための便利な言葉でもあるが。そっか、見つからなかった人全員が泡沫空間が原因ってわけじゃないんだ。他にはどういう異世界への転移の仕方があるの？うむ、お主も水の絵の浦の島子の伝承は知っておろう。は？水の絵の？何？聞いたことない。水の絵の浦の島子の伝承も知らんのか。子供でもみんな知っている話だぞ。ごめん。よい、紬の世界には伝わっておらんのかもしれぬしな。そんなに長い話ではないから、わらわが語って聞かせてやる。お願いします。昔、浦の島子という男が海で釣りをしておってな。その最中に綿摘みの神の娘と出会い、恋に落ちた。綿摘みの神とは海を支配する神のことだ。So I play Genshin Impact, right? And the island of Watatsumi. It's kind of funny that she mentions that, because Kokomi from Genshin Impact is like a fish, or like she's like, I don't know, the god of the sea. 人間と神様の恋の話なんだ。わあ、ロマンチック。二人は結婚して常世の国にある綿摘みの神の宮殿で暮らした。常世の国では不老不死を得られるという。二人は仲睦まじく長い時を過ごした。それで終わり？めでたしめでたしだね。いいや、まだだ。あれ？まだ続くんだ。ある時、ちょっと実家に戻って父母に結婚したことを知らせてくると言って、浦の島子が常世の国から出ようとした。妻である綿摘みの神の娘は男を止めたが、それでも行くというならば、ここへ戻ってくるまでに決してこの箱を開けてはいけない、okay. と注意して、女は男に箱を持たせた。箱？ん？それはなんだか。男は帰ったが、家どころか里も見つからない。悲嘆に暮れた男は箱を開けてしまった。 Wait, what? 箱からたちまち白い煙が立ち上り、あっという間におじいさんになってしまいましたとか。なんだ、知っておるではないか。だってそれ浦島太郎のお話だもん。おお、そっちの世界ではそういう名前で伝わっておるのか。He opened it out of sorrow, right? Because he said that his place was gone? Maybe, does that mean like so much time had passed that his family was no longer alive, or... 亀を助けた浦島太郎がお礼に海の底にある竜宮城へ行って、そこで乙姫様って、あの人、なんだろう、海の生き物の責任者みたいな人からお土産に玉手箱をもらうの。あとは大体同じかな。この話の要点は2つだ。1つは常世の国、紬の話では竜宮城だな。そこが異世界、おそらく平行世界であったということだ。綿摘みの神の娘、あるいは亀に誘われて男は異世界へ転移した。このように異世界側の何者かによって呼ばれるという転移の仕方もある。誰かに呼ばれてか。もう一つは？世界によって時間の流れ方が違うということだ。浦島太郎は本人もそれと気づかないまま、竜宮城で何百年も過ごしてしまった。So that is what happened. 自分の世界に帰った時には
すでに家はなく、里も様変わりしていた。Centuries, Jesus Christ. じゃあ、私たちもここに居続けたら、おばあちゃんになっちゃうかもしれないってこと？そうなる前に、この空間から出なければならん。わらわたちが置かれた事情は理解したか？うん。鋼さんはこの泡沫空間から出る方法を探せって言ってた。そういうことだ。さて、始めるとしよう。But Komimi doesn't have like the best sense of direction, so it's all on me, man. It's all on me. Alright, okay. Shouldn't be too difficult. How to make friends. Komimi-chan, よろしくね。陰陽術を見せてやろう。Ah, I almost fell. 落ち着くことも大事だぞ。移動する床だ。It's fine, it's fine.Make that. 余裕だね。このスイッチを切り替えれば良いようだ。Ah, no. わらわの力を使うが良いぞ。感謝だよ。Okay, now what? Am I supposed to do something? どこを狙うのだ？ほいっ！その調子だ！質量変化の術！Oh, very nice! それ！良いぞ！いい感じだね！どこを狙うのだ？ほいっ！その調子だ！質量変化の術！それ！良いぞ。 Did I miss anything? No, I didn't. We're okay. Oh my god. Stop falling off. Oh shit. Just stay still. Stay, don't fall off. Right here. Stay with me. Stay with me. バンジー順調だ。Oh, hold on, my ear itches. One second. Okay. Go, Komimi-chan. Yago. Yago. All right, she's ice. Yago. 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 Yago.もう少しで倒せそうなのだ。寄れるようになったよ。次に進むのだ。OK, 6%。わらわがいつでも力を貸すぞ。お耳様様だよ。変化の術。Oh my god, wait. それ、どこを狙うのだ？ほいっ！質量変化の術。それ、どこを狙うのだ？ほいっ！Okay. しっかり見極めないと。落ち着くことも大事だぞ。We're okay? Yeah? Alright, cool.
気合を入れ直した方が良さそう。どうぞ。ここだ。どうぞ。え？やあ、お願いし。それ。どう？やぶ。やぶ。それ。どう？やぶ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 。どう？どう？やぶ。もう少しで倒せそうなのだ。All right, easy peasy. 私でもやれるんだよ。She's so cute. The way she looked at the camera at first, like, what? What is that? Wait, we get an S? Oh my god. Alright, that was pretty fucking cute. I'll give her that. これでこの泡沫空間から出られるのかな。今は待て。浦島太郎とで自分で泳いで戻ったのではあるまい。それは亀に乗って戻ったんだと思うけど。ならば今は亀を待つしかなかろう。慌てても仕方がない。でもこうしてる間にもおばあちゃんになっちゃうかもしれないんだよ。その心配はほぼない。時間の流れの速さはおおむねその世界の大きさに習う。The world size. What does that mean? この程度の大きさの空間であれば元の世界に戻ってもほとんど時間は経っていないだろう。Oh, I see what you're saying. そうだったの？そういうことは早く言ってよ。もう説明しない方がお主も真剣になるだろう。ああ、ひどい。でも必死にならなかったらここまで来れなかったかな。小耳ちゃんの判断正しかったかも。もうそうしおらしくされるとわらわが悪かったみたいではないか。ううん、私が頼りないのが悪いんだもん。そういうわけではないのだ。お主が頑張っているのは知っているし、その頑張りをわらわがさらに頑張らせてやろうとだな。うん、そのすまなかった。本当に悪いと思ってる？うむ。じゃあ小耳ちゃんの尻尾撫でてもいい？お主がそれで気が済むのなら好きにするがよい。私が持ってるブラシで解いても怒らない？怒らん。絶対？ああ、絶対にだ。だから元気を出せ。ふんふんふん。言ったね。聞いたよ。なんだ、お主何をする気だ。これはどういうことだ。言った通り、気が済むまでモフモフさせてもらうよ。小耳ちゃん、絶対に怒らないって言ったよね。よね。お主、しょんぼりしてたのは演技だったのか。たばかったな。今さら気づいても遅いのよね。それじゃ思いっきり楽しませてもらおうかな。よせ、やめろ。わらわに近づくな。いひひやめない。とりゃうわあ。よせ、尻尾を引っ張るな。よっ、お腹をくすぐるな。おかしなところを触るでない。誰か、誰か助けてくれ。はあ、楽しかった。お主、この屈辱は一生忘れぬぞ。いつかわらわと同じ目に合わせてやるからな。そう？だったら嬉しいな。嬉しいだと？仕返しをするために忘れぬと言っておるのだぞ。小耳ちゃんの仕返しならむしろ大歓迎だもん。それにそれって私のことずっと覚えててくれるってことでしょ。
そんなの嬉しいに決まってるじゃん。あ、本当に嫌だったらごめん。もうしないから。別に本気で怒っているわけではない。毎日学校で友達とこんなことばっかりやってたな。私は友達にやるのも逆にされるのもすっごく楽しかった。そのお主の言う楽しいというのがわらわにはよくわからん。普段友達とどんなことして遊んでたの？友達などいない。わらわは陰陽術の天才で、故に肩を並べて話す者などいなかった。そうなの？それって頭硬くない？もったいないと思うな。もったいない？勉強が得意な子もいれば運動が得意な子だっていて、それが友達になれない理由にはならないと思うんだけど。ふむ、紬の世界ではそう考えるのだな。面白い考え方だ。自分が得意なことで友達の役に立てたら嬉しいし楽しいよ。わらわは逆だ。むしろ誰よりも高みに立ち、人を遠ざけるために陰陽術の修行を続けた。紬の考え方ではわらわが間違っているのだろうが、わらわはそうすることでしか前に進めなかった。別に正しいとか間違ってるって話じゃないよ。ただもったいないなって。友達はいないよりいた方がいい。これは絶対。この世に絶対と言い切れることなどない。ううん、これは絶対だよ。友達がいないわらわに向かってよく言ってくれる。元の世界ではそうだったかもしれないけど、今はもう違うでしょ。今は違う？だって私たちもう友達じゃん。今だってこんなに仲良くお話ししてる。わらわと紬が友達？わからんな。どこまでが友達ではなくて、どこからが友達なのだ？それは人それぞれかな。私的には小耳ちゃんはもう友達なんだけど。やはりわらわには分からん。その相手が友達かどうか判定する術があればな。Dude, honestly, that's a struggle, man. That's a struggle in real life. Yeah, fucking decide, knowing when you're actually friends or acquaintances with people. It's so hard to differentiate. At least for me, in my life it is, but... そんな便利な術があるの？あるわけなかろう。わらわが一から編み出さねば。なんだ。でも、小耳ちゃんらしいね。もし、その友達判定の術ができたらさ、一番に私にかけてみてよ。それで友達ではないと判定されたら、お主はどうする？そしたら、その術は失敗。残念でしたってことで。なるほど。いや、なるほどなのか。結局、お主が友達なのか、術が失敗したのか、どっちなのかわからんだけではないか。どうせわかんないなら術の失敗ってことにしておこうよ。それでいいのか。なんだか狐につままれたような話だが。あ、今揺れたよね。お迎えの亀が来たようだ。やっと泡沫空間から出られるのか。わらわとお主が友達かどうか、結局わらわには分からぬ。だが覚えておけ。必ず先ほどの仕返しはする。お主は許してというまでくすぐるのをやめぬからな。That's fucking Yula, dude. Yula from Genshin Impact. She's like, she will have her vengeance, even if it's like for the smallest thing. いつでもかかってきなさい。反対にくすぐり倒してあげるんだから。その言葉、後悔させてやる。では、戻ろうか。All right. Well, I'm glad we got those, two taken care of. The bubble pockets. There will be more in the future.
Bubble Pocket 2, Bubble Pocket 3, Bubble Pocket 5. Okay. Ah, hold on. 1 second. Dude, I need to get some food here soon. I fucking fell asleep. And, I don't know, man. I just... it was like 6 hours ago that I last ate. You're right. Alright. So we're gonna do a mission here. We're gonna do this one. See how this one goes. Oh, wait. I didn't even read the bubble pocket. I can't believe I got my first S. Tired from fighting wave after wave of Odokai, Tsumugi is in need of some rest. With Iyu and Hagane serving as lookouts, she takes a nap with Komimi. Oh, I see. Okay. So this is because we're taking turns. Right. Having caught up to Nobunaga, Tsumugi undergoes some tough swordsmanship training and is praised for her efforts. Yes, chapter 7. Let's get it done. Who the fuck is this? こんなところで人と出会うなんて珍しい。 Ah! びっくりした! こんにちは! あなたが門番の人? あれ? でも門はもっと向こうだよね? Oh right, we were gonna wait for the person on the other side of the gate, right? I thought it was gonna be an enemy. しゃべる知性があるとは珍しい亡者だな。もしかして魂を失っていないのか? I'm sorry, I completely forgot what happened on the last video. 私は門番ではありません。あの骸骨に何か用事があったのですか? それは申し訳ないことをしてしまいました。え?申し訳ないこと?どうあっても道を譲ってくれないので、思わず返り討ちにしてしまいました。向こうで粉々になっていますが、用事が来なさそうなのでしょうか?やっつけちゃったんですか?それならそれで私たちは全然構わないっていうか、むしろ好都合っていうか。そうですか? なら良かった。しかし、あなたも付き合う相手は考えた方がいいですよ。私だったから良かったものの、他の人だったら怪我をさせていたところです。あ、はい、ごめんなさい。で、なんで私が謝らなくちゃならないわけ?あのね、私たちは。ところで、およそ冥界にはふさわしくない顔ぶれのようですが、 お嬢さん方、道に迷ったのですか?なあ。そういうわけじゃないの。私たち、この先にある魔王の祭壇ってところを目指してて。魔王の祭壇?今、魔王と言いましたか?そうです。もし近道とか知ってたら教えてもらえると。ああ、なんと嘆かわしいことでしょう。 このような年派もいかない子供が魔王の力を欲するとは。いや、そうじゃなくて、私たちは魔王を倒しに、この戦乱の世、生きるのが辛いのはわかります。よほど辛い目にあったのでしょうね。しかし、人の道を踏み外していい理由にはなりません。ましてや魔王の力を手に入れ、世に仇なそうとは言語道断。 仏様が泣いておられます。だからそうじゃないってば。なれば、この先には踏み込まぬことです。魔王に用はないのでしょう。用はあるんだけど。悪いことは言いません。そのまま来た道を戻って、お家へ帰りなさい。Are you wanting to fight? Do you want to fight? もし魔王に近づこうとしているのなら、御仏の名において。 あなた方を滅さねばなりません。話を聞いて、私たちは魔王を倒しに行く途中なんだってば。警告はしましたよ。子供は家に帰って水飴でも舐めていなさい。それでは。
Well, we're gonna fight her, because she's in our way. 何よ、あの人。こっちの話を全然聞かずに、家に帰りなさい、だって。悪い人ではなかったみたいですけど。帰れと言われて帰るわけにもいかん。今しがたあった、あれのことは忘れろ。Let's go, Komimi. Yeah, hell yeah. You're right, girl. Let's fuck that bitch. そうだね。とりあえず先へ進もうか。Like, we're gonna listen to her. I like her. I like Komimi, dude. Oh shit, we're actually gonna fight. みんな、よろしくね。心して参りましょう。Okay, hold on, hold on. Hagane-san, onegai, Komimi-chan. Makaseta yo, Hagane-san, onegai. Oh my god, her titties. Makaseta yo, Hagane-san, onegai. Okay. Oh, right. L1 does the abilities and... Okay. Oh my god, this woman. Oh, I can't go that way.あれだけ警告したのにもかかわらず来てしまったのですね。はあ、人の欲とはこうも醜く果てのないものなのか。あ、さっきの話を聞かない人、あなたも魔王の祭壇を目指してるの？今あなたもと言いましたね。語るに落ちるとはまさにこのこと。私、今何か言った？まだしらばっくれるのですか？あなたは今、自ら魔王の力を手に入れようとしていると。Oh my god, this woman doesn't understand English. そんなこと言ってないでしょ？お願いだから話を聞いてってば。相手をするなと言っただろう。私に話しかけるようなものだ。でも、つむぎちゃんの気持ちもわかるわ。魔王を倒そうと頑張ってるのに、逆に悪者扱いされたんじゃ、やる気も失せるでしょうに。事情を知らないよそ者が何を言おうと、わらわは少しも気にならぬがな。Yeah, 言わせておけばよいのだ。Oh my god, dude, Komi, she is a real one, bro. She's a real one. できるなら、わかってほしいじゃない？時間の無駄だと言っておるのだ。鋼さんも小耳さんも落ち着いてください。そうですよ、喧嘩はいけません。争い合う人の顔のなんと醜いことか。ちょ、あなたね。何が原因で仲間割れなど起こしたのですか？おまんじゅうの取り合いですか？それとも川屋の順番争いでしょうか？私に話してごらんなさい。誰のせいでしなくてもいい喧嘩をしてると思ってるわけ？わらわもさすがにイラついてきたな。ふんふん、ふむふむ、なるほどなるほど。つまり私の美しさに嫉妬していると、そうおっしゃるのですね。言っておらぬ。あれ、私なんで怒ってたんだっけ。どうでもよくなってきちゃった。ですがあなた方はとても幸運です。この地獄の片隅で出会ったのも何かの縁。この不思議庵剣心が正しい道へと導いて差し上げます。正しい道へ導く？どうやって？一度地獄へ落ちて魂を浄化するのです。その道案内をしてあげましょう。Them's is fighting words. 要するに私たちを殺すって言ってるのよ。ちょ、それは困るんだけど。どう
してそうなっちゃうわけ？では、浄土へと送って差し上げましょう。では、浄土へと送って差し上げましょう。Okay, got it. お願いだから話を聞いてってば。相手をするなと言っただろう。かかしに話しかけるようなものだ。人の欲とも、こうも醜く、果てのないものなの。ですが、あなた方はとても幸運です。この地獄の片隅で出会ったのも、何かの縁。Holy! みんな、よろしくね。いつでも呼んでちょうだいね。All right, this is the real deal here. 浄土へと送って差し上げましょう。お願い。人の欲にこうも醜く。果てのないものなのか。ですが、あなた方はとても幸運です。この地獄の片隅で出会ったのも何かの縁。この不思議庵剣心を正しい道へと導いて差し上げます。やります、小耳ちゃん。もう十分生きたです。やっぱここだ。それ衝突シュート。槍の攻撃をうまくさばくのだ。どうだ。わかりましたね。鋼さん、来世貫く。一度地獄へ落ちて魂を浄化するのです。その道案内をしてあげましょう。お願いだから話を聞いてってば。わらわもさすがにイラついてきたな。Wait. Oh, fuck. I was gonna put down a. I was gonna put down a healing urn or whatever. みんな、よろしくね。心して参りましょう。She's not too bad, actually. では、浄土へと送って差し上げましょう。お願い。人の欲とも、こうも醜く、果てのないものなのか。Okay. ですが、あなた方はとっても幸運です。Oh my lord. みんな、よろしくね。心して参りましょう。それ。I'm trying to get it down on how to put place down the fucking urn.Okay, there we go. 送って差し上げましょう。お願いだから話を聞いてってば。相手をするなと。人の欲にもこうも醜く、果てのないものなのか。ですが、あなた方はとてもこの地獄の片隅で出会ったのも何かの縁。Right, この不思議庵剣心が正しい道へと導いて差し上げます。どうぞ。わかります。ツバメ花火。いやいや、ヘイチュー。それそれそれ、槍の攻撃をうまくさばくのだ。やるじゃん。ツバメに、それ、貫く。どうだ。一度地獄へ落ちて魂を浄化するのです。その道案内をしてあげましょう。お願いだから話を聞いてってば。わらわもさすがにイラついてきたな。十分生きたでしょ。はい、やばっ。ここだ。くっ、やります。鋼さん、しびれなさい。イオちゃん、いける。
をよく見て。やりたい。やっそれ。もう十分生きてる。鋼さん、わかりましたね。小耳ちゃん、もう少しで倒せそうなのだ。ここだ。やん。一気サーブ。We did it. Took us like 3-4 times, but we did it. Dude. I love Kumimi fucking. She's so cute. Her, when we're taking the pictures, dude, it's just hilarious, her reaction. Wait, why did she only get affection? I use the others too. What? 負けそうになったら逃げ出すなんて卑怯でしょ。こら、出てこい。仏の御使いに向かって卑怯者だなんてとんでもないことを言いますね。罰が当たりますよ。あ、見つけた。できるもんならやってみるってのよ。あの、つむぎお姉様、あんまり怒らせない方が、ますます話がややこしくなってしまいます。My commander, she doesn't want to listen to us. 本調子ではないにしろ、我が力を受けて倒れないとは驚きです。遊びや興味本位で魔王の力を手にしようとしているわけではなさそうですね。重ねて言いますが、私が本調子ではなかったせいだとは思いますが。本当かしら。調子が悪いにしてはよく喋るわね。それはほら、無理をしているのです。胸が苦しい。持病の尺が。いちいちわざとらしいのよね。仏様の見つかりとか毘沙門天の化身とか言ってたけど、そういうのって許されるわけ？仕方がないでしょう。私は血圧が低いんです。特に寝起きはとても辛い。why are we still talking with her? それはわかるかも。私も朝ダメなのよね。理解してくださってありがとうございます。辛いですよね。You know what? All right. Okay, we found. それはそれ。これはこれ。欲望に負け、人の道を踏み外そうとしていることは許せません。特にあなた。朝起きるのが辛いという理由で魔王を蘇らせようなんて。Okay, I thought we found. 程があります。反省なさい。I thought we found common ground, right? But no, we haven't. I'll have to agree that, yeah, fucking mornings suck balls, dude. I don't want to fucking wake up in the morning, dude. Fuck that. I'm definitely not a morning person. あなた、さてはバカね。そんな理由で魔王を蘇らせる人なんているわけないでしょ。魔王に起こしてもらうの？ Tell him, baby girl. Tell him. 私はバカではありません。そしてあなたは、いかにも。そういう顔をしているじゃないですか。あ、カチンときた。そういう顔ってどういう顔なのよ。魔王に起こしてもらいたいなという顔です。そんな顔はしてません。まあまあ鋼さん、落ち着いて。何の話だかわかんなくなってきちゃったよ。だってつむぎちゃん、あの人が、I know. ケンシンさんって言ったっけ。あなたも落ち着いてよ。私たちは魔王を倒しに行くんだから。ズーン。悪者の言葉に霞耳は持っていません。どうせ嘘か苦し紛れの言い訳に決まっています。もう放っておけ。何を言っても聞き入れんだろう。 Exactly.She's a lost cause. 自らの愚行を反省して切腹するなら今のうちですよ。するわけないでしょ。これ以上話してもイライラするだけだわ。それには同意します。ではまた。今回はこれにて失礼します。
I know, I know. なんだったの、あの人。言いたいことを言うだけ言って。とりあえず、怪我の治療をしましょう。鋼さんも傷を負ってます。今は興奮しているから痛みを感じないんです。早く治療しなくちゃ。ありがとう、ゆうちゃん。再び会うことがあっても相手にしないことだ。それに亡者の分際で仏の技を使うのも妙だった。しかもバカと来たわ。あんなに人の話を聞かない人っている？問題はそこだ。あやつも亡者なのに魂を失っていなかった。よほど強い妄執を抱え込んだまま死んだと見える。亡者？義骸とは違うの？そんな基本的なことも知らんのか。説明してやるからよく聞け。Okay. 人は死ぬと亡者となる。亡者は弔われ、魂は天へと帰る。残されたのがムクロだ。だが、まれに強い欲望を持ち続け、魂を手放さずに亡者であり続ける者がいる。Oh. 執念というやつだな。So that...That's like a spirit, yeah, like a ghost, that hasn't left the world yet because they had an obsession or something. I've heard of that before. その魂を手放さない亡者なの？そうだ。強い魂を持つ亡者は単純に強い。そしてその妄執の強さゆえに人の話を聞かぬ。普通に払うのも厄介だぞ、あれは。Yeah, so the only way that they would actually leave this world, or their soul, right, would leave this world, is if they have some kind of, what's the word I'm looking for? Fuck, I can't even think of it right now, I'm so stupid. Content, like they're content with, whatever, what's the word? It's not content, it's like, they can finally rest...after they've met their goal or something. I don't know what it is. I'm stupid. I can't remember the word. そういうものなんですか。確かに、とても強かったですもんね。So once they finally get their... Once they're finally happy, right? Then they can leave. And then they'll move on. But I don't remember what the fucking word is. ちなみに、魂を失ったムクロが冥界の風にさらされて動いているのが義骸だ。ここは寺の地下だしな。義骸の材料にはことかかんだろう。もしかしたら負けてたかもしれない。ああ、手っ取り早く強くなる方法ってないのかな。何か言ったか？ううん、何も言ってないよ。楽して強くなりたいなんてそんなこと言うわけないじゃない。ふむ。現実問題としてあの人に目をつけられたってことは越えなきゃならない壁が一つ増えたってことよね。あの様子じゃきっと見逃してなんてくれないだろうし。できれば二度と会いたくないわ。いつもは冷静な鋼さんがそこまで言うなんて珍しいですね。 Hey, you know what? I love this side of her, dude. 性格が合わないのよ、根本的に。ちゃんと話せば分かってくれそうだけどな。無理無理、絶対に無理よ。さあ、あの人の姿が見えないうちに少しでも進みましょう。Okay, perfect. So that is that.Why is there still a notification here? Oh, we reached a new... Okay. Charge forward and thrust after evading. Okay. So, after this video, I've kind of grown a little more attached to Cat Girl here. Just because of how cute she is, dude. But I still love Hagane, dude. Hagane is still...That's baby girl. But I've definitely grown a little bit more attached to her. Cat girl or Komimi. Just because, The whole. The, it start-
I don't know, dude. I don't know. But I'm gonna go ahead and end it here. I need to get some fucking food. I'm gonna go make some eggs and toast just to get something in my stomach because I am fucking hungry. Why is the notification? Oh, because I have to complete it? Is that what it is? Okay. And then. I don't care. I'm a fucking degen. I'm gonna do it. You obtain durable bath towel, pink. Wait, I want to see what this looks like. Oh my god damn! Holy shit! Okay. Oh my god, the jiggle fist. Dude, this is such a degen game. Oh my god. Wait, I don't know. You know what, dude? I'm done. I'm done. I'm gonna end the gameplay here, man. I'm fucking done. Alright, well. Oh! And she wears it here on the menu screen, too. But yeah, I'm gonna go ahead and end it, guys. I hope you guys enjoyed it. I will see you all for the next one. As always, you guys take care, alright? Laters.